ベイメットチャンネルです。本日は、シビアでエアロペガサスの性能検証第2弾、フェニックスウィングの人気カスタム4種と100回戦わせてみた。このチャンネルは100回戦のデータとリスナーリクエストやアンケートをもとに、みんなで最強のベイブレードを追求していくチャンネルだ。最強カスタムを知りたいブレーダーはぜひチャンネル登録してくれ。前回のロッドボールとの検証では、持久力は叶わなかったが、弾き性能が非常に高いことが判明し、なんとテーパーカスタムでロッドボールに勝ち越すことができた。今回はロッドボール同様、大会で必ず見かけるフェニックスウィングと直接対決して、どちらが強いのか徹底検証していくぞ。まずはラッシュビット。最も人気の高いカスタムではないだろうか。しかし、アタック系ビットの中でもロッドに対して勝率は低く、申し訳ないが個人的にはおすすめできないビットだ。スタミナ温存に重きを置いている分、ロッドボール相手では攻撃力不足が目立ってしまう。しかし今回はアタックカスタム同士なので、激しい弾き合いになるだろう。25戦やってみた結果は、フェニックスラッシュは11ポイント、ペガサスラッシュは22ポイントという結果となった。次はポイントビット。こちらも攻撃面、スタミナ面での人気が高く、ロッド以外の環境弁に対してはスピンフィニッシュも多く取れるカスタムだ。ロッドボールに対しては持久モードに入ってからの弾きは絶望的で、ラッシュビット同様攻撃力不足で勝率は低い。ペガサスでも人気が出ると思うので、ミラーカスタムでどうなるのか検証していくぞ。25戦やってみた結果は、フェニックスは11ポイント、ペガサスは21ポイントという結果となった。続いてはヘキサビット。ブレードの高い弾き性能を活かしてカウンターを狙っていくカスタムだ。攻撃面では動き回らないため攻撃力は低く、ロッドボールには不利だが、他のベイにはほぼ有利を取れるため、3on3 デッキに採用されることも多い。ビット自体の攻撃力は低いが、攻撃力が高いブレード同士の場合、どうなるのか検証していくぞ。25戦やってみた結果は、フェニックスヘキサは14ポイント、ペガサスヘキサは20ポイントという結果となった。最後はテーパービット。フェニックステーパー、ペガサステーパーともに最もロッドボールに対していい成績を出している相性抜群のバランス系ビットだ。粘り強さによる高いスタミナと高いグリップ力による重たい攻撃が特徴で、バランス系ビットとは名ばかりのほぼアタックカスタム同士の殴り合いとなるだろう。白線やってみた結果は、ラッシュビットは11ポイント差、
ポイントビットは10ポイント差、ヘクサビットは6ポイント差、ペーパービットは16ポイント差で、エアロペガサスの完全勝利、フェニックスウィングの上位互換であることが証明された。まず持久力については、全ビット共通でスピンフィニッシュ数がエアロペガサスが上回っており、フェニックスウィングにとっては厳しい戦いだった。しかし、平均スピン負けの時間がラッシュビット、ヘキサビットでペガサス側が下回っていることからわかるように、一度体勢が崩れてしまうと、外重心で重たいブレードは持ち直すことができず、そのままスピン負けという場面が目立った。フェニックス側からすると、ウィザードロットとは違い、全くスピン勝ちできないわけではないのは、せめてものスキビだろう。攻撃面については、弾き性能が高いブレード同士なので、もっと多くのオーバーが発生すると予想していたが、意外と少ない結果となった。理由は、お互いの弾き性能が強すぎて、かなりの衝撃で壁にぶつかってしまい、序盤で多くのスタミナが削られているバトルが非常に多かった。なので、持久力の高いヘキサビット、テーパービットの方がオーバー、エクストリーム数が多くなったと予想しているぞ。そして今回の検証で一番の気づきは、エアロペガサスとポイントビットの相性の悪さだ。エアロペガサスは外重心で重く傾きやすい特徴があるが、ポイントビットの先端の時は持久モードで発揮されるより、むしろ傾きに加担してしまっている印象を受けた。もともとフラット系ビットは傾きながら回ることに向いておらず、傾きやすいブレードとは相性が良くない。エアロペガサスにはやはりテーパービットのようにある程度粘り強いビットの方が合うだろうと再認識できたぞ。エアロペガサスは今後大会で目にする機会も増えてくるだろう。使う側も相手にする側も今回の検証結果を参考にしてみてくれ。ではチャンネル登録、コメントでみんなのリクエストも待ってるぜ。次の動画でまた会おう。アディオス。